平成の終わりに68年の生涯を閉じた翔健こと萩原健一が、週刊朝日、芸能だけに明かしてくれた貴重な秘話の数々を振り返る。萩原の出世作である、太陽に吠えろ、日本テレビ系のあまりにも有名な殉職の会の対トルは13日金曜日マカロニシスであった。1973年7月13日のことである。当時一般的に馴染みのなかった殉職や13日の金曜日を一気に広めたのは翔健の影響力があればこそである。そして翔健は2019年3月26日忽然と世を去った。ギス消化管間質腫瘍という約10万人に1人の珍しい病気により68歳の若さで旅立ったのだ。病気自体は11年に発症しているが、死の2日前にはジムで汗を流すほど元気だっただけに、その生涯と同じく激変であった。翔健の出発点は GS ブームの頂点をザ・タイガースと争ったザ・テ・ラプターズである。67年10月デビュー曲の忘れぬ君が発売されるが、リードボーカルであるはずの萩原が参加していない。その理由を本誌にこう明かした。どうしても歌いたくなかったから、あの曲に関しては僕じゃなくリーダーだった松崎義治のボーカル、僕が歌ったやつではお母さんとか嫌だったな、だってをママママってフレーズだぜ。17歳にして反骨精神の塊であった。さらにテンプターズに対しても白タイツの衣装などに違和感をさえ、3年ほどで強制解散の道を選んでいる。4月2日発売の週刊朝日芸能4月11日号はそんな翔健語録を一挙掲載、ファン必読の記事になっている。